今日敬老の日に合わせまして、こちらのミルカ様においでいただいて、演奏会を、開かせていただきたいと思いますので、楽しんでいただきたいと思いますが、質問いいですか？ミルカって何か意味があるんですか？はい、担当の森野さん。インカ帝国っていうのがアンデス山脈の方にありましてね、ペルーがのリバーあたりが首都でしたね。そこインカ帝国の人たちがケチュア語という言葉を使ってたんです。今でもケチュア語というのは100万人単位で話している人がいらっしゃるんですけれども、そのケチュア語でいろんな色が混ざった混じり合ったっていう意味です。ですから見た通り職業も性別も性格もいろんなバラバラな人間が集まって、音楽をやりましょうと言ってミルカという名前を付けました。じゃあごちゃ混ぜに。そうですね。立派な人からそうでない人から。じゃあなんか陽気にねやっていただけそうですのでね、はい、皆さん楽しんでいただきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。俺がやるみんな見るなんて。これではとりあえず1曲お聴きいただければと思います。草吹きの家という曲です。よろしくお願いします。
リアという、不思議な楽器がね並んでますが、ちょっと楽器紹介をさせていただきたいと思います。今日ねペルーの方がいらっしゃるということでよくご存知だと思うんですけれども、ペルーとかボリビア、そうですね、アルゼンチンの北の方あたりまで山の方でよく吹かれる笛ですね、ケーナと言います。尺八と同じだね。そうですね、構造は尺八と全く同じで、竹に切れ込みがこう入ってるだけなんですね。あと指穴をこれは、南米の方の、カーニャと呼ばれてますけど、南米の竹ですね、竹から作られております。それからこちらがですね、これサンポーニャという、楽器なんですけどね、これ一般的にはね、足と呼ばれてるんですけれど、薄い竹の薄いやつです。足というやつの、片っぽが節で閉じてるんですね。で片っぽただそれだけの楽器なんです。ですから、そのビール瓶をふんと吹くとボーッと音がしますね。あれと同じ原理です。ですから一つの缶で一つの音しか出ませんから、いろんな音を出すために缶がたくさん並んでます。低い音を出すには長い。でこっち側に来る短い方に来ると高い音が出る、こういう楽器ですね。次は後でやりましょうか。じゃあ、皆さん結構聞いたことあるかもしれませんけれどね、日本でもね流行りました「花祭り」という曲をやります。これはアルゼンチンの曲なんですけれどもね、花祭りです。
カピカピ。終わりをね、変えたものですからね、できるかなと思いながらニコニコ間違えずに終わりました。次はこの太鼓ですね。これがボンボという太鼓なんですけれども、ふさふさ。牛の皮とヤギの皮かな、裏がヤギの皮らしいんですけれどもね。日本の太鼓はね、なめして毛が生えてないんですけど、これはふさふそのまんさ。ま毛が生えてます。羨ましいですよね。そうですか。真ん中剥げちゃってるんですけどね。ちょっと苦労してるもんで。こんな感じで。それから、次の曲がですね、ラ・マリポーサ。マリポーサっていうのは蝶々という意味なんですけどもね、蝶々っていう、明るいお祭り、お祭りでよく使われる曲なんですけども、それで使われるのが、おしこさん。マトラカという楽器なんです。これ、なんだかわかりますか？日本にはいない動物ですね。南米の方に住んでる動物です。近いですね。近いです。私ちょっとだけ違うんです。じゃあ正解を。なんだっけ。アルマジロですね。時々ほら、くるって丸くなるやつの。こう、甲羅があるんですけど。見ればわかる。これの剥製の中にマトラカという楽器を仕込んでいるんですけどね。現地の方は中身は食べちゃうんだそうです。美味しいんですかね。美味しいらしいですよ。これを使った、マトラカというそれで結構グロテスクですよね、顔がね。こいつ。じゃあ、このマトラカを使った曲で「ラ・マリポーサ蝶々」という曲です。ガラガラガラ一応やるんだってね。どっちがいい？そんなことないんですよ。あ、これって途中でね、コンラスマーノスったらパンパンパンっていうところがあります。コンロスターコ、今度足なんです。パンパン。もし足ができなかったら手でも結構ですので、じゃあちょっと練習してみましょう。コンラスマーノスパンパンパン。コンロスターコスパンパンパン。はい、そうです。こちらでこう手をこうやったら準備ですから。間違ったら隣の人を殴らないで気をつけて。固まって本当にこれやったことないんで。ガッツだ。頑張って。Las matracas todos cantan.
言い忘れましたけど、今日は敬老の日なもんですから、皆さんおめでとうございます。もうすぐそちら側に回りますんで。じゃあ、もう一曲やってちょっと休憩をしてからまたその後でということで、今度はね、先ほど血腕を話す人たちがいるというお話をさせていただきましたけど、アンデスにはたくさんの民族がおられまして、もう一つですね、アイマラ語という言葉をしゃべる人たちもたくさんいます。これが今度フィエスタアイマラ、アイマラ族のお祭り、アイマラ族の皆さんのお祭りです。フェスタアイマラですね。じゃあお願いします。この時計で45分からまたやらさせていただきます。よろしくお願いいたします。お茶飲もうか。お茶休憩しなかったね。こんなに賑やかでないですもんね。初めて聞いたね。こんなね賑やかそばでね賑やかになかったないですもんね。出たじゃん前に。はい、はい、お手洗い大丈夫ですか。
大丈夫だよ。どうさんどこへ行く？後ろ行く？休憩。どこっち行く？いいわよ。なかなかこんなことはないです。はい。ねえ、いい思い出。今ねちょっと休憩だから終わったかな。今お茶飲む時間。まだある。意外とダメだね。大きすぎる。ちょっとあれでも大きすぎる。何時までやるんだ。あとね45分まで休憩でね。3時ちょっと過ぎまで。3時過ぎまで。うんトイレ。ちょっと。少し飲んでください。はいあれ富崎さんの。そうですそうです。ちょっと。皆さんトイレ大丈夫ですか？ちょっとしますよ。大丈夫ですか？じゃあその前に私が代表していかれます。便座を温めておきますからちょっとすみません。